どこに向かうか。ここに行こう。二人とも元気がないぞ。さあ張り切っていこう。カグラ、依頼のターゲットの賊というのはこの先にいるのか。潜伏場所は依頼書に書いてあったの。まさか読んでいないのか。いや、読んではいたが、すまない、余計なことを聞いた。カグラ、そんなに喧嘩腰になるな。ジェラールの話のきっかけを作ろうとしてくれたんだろうな。これは想像以上に手もわさいだ。よし、どこに向かう。少しは手応えがありそうだな。太刀の形。レイジングボルト！急雷神！フォトンスライド！雷流の王冠！さて。天竜の宝庫！天体魔法、フレアデス！レイジングボルト！抜かぬ太刀の形。レイジングボルト！抜かぬ太刀の形。カスト！イーティーソード！さて。抜かぬ太刀の形。安い賭けをしたな。相手になってやる。天竜の波下ろし。雷流の王冠。当然だな。
張り切っていきましょう。相手になってだな。二人とも、この三人で力を合わせれば何にも負けない気さえするな。案外息が合ってるんじゃない？エルサ、無理に仲を取り持とうとしなくて。ジェラール、だが俺が過去に罪を犯したことは消えない。恨まれるのも仕方がない。今さら許してほしいとは言わないさ。だがカグラ、これだけは言わせてほしい。なんカグラ、すまなかった。俺はお前やミリアーナ、他の幼馴染たちにも悲しい思いをさせてしまった。頭を上げる。謝罪などいらないと言ったはずだ。これは俺なりのけじめだ。自己満足だと受け取ってもらっても構わない。だが俺はまだまだ。危ない！くそ、気づいてやがったのか。バカ者、油断するな。ありがとう、助かった。刀は貴様を斬るためのものだ。憎き兄の仇を討つ。その時までは抜かないと誓っていた。だが大魔党演武でエルザと剣を交え、そしてドラゴンたちとの戦いで貴様と一時的に手を取り、いろいろなことをした。ジェラール、お前は絶対の悪ではないから。そしてエルザ、姉さんの味方であることをな。カグラ、そうだ、
ジェラールは私の大切な仲間だ。もちろんお前もだから、少なくとも共に同じ目的のために戦っている間くらいは貴様を仲間と認めてやる。その時だけは私は貴様を守るためにこの刀を振るおう。カブラ、ありがとう。救われた気がするよ。俺もこの身をかけてお前を守ろう。貴様に守られるほど私は弱くないの。さあもう帰ろう。なんとか一件落着か。どこに向かうか、ここに行こう。さて次は。帰ってきたな。しかし二人が和解できてよかったぞ。はじめここで鉢合わせた時はどうなることかと。全面的に認めたわけではない。仕事が終わればそこで仲間関係は解消だ。まあ俺はそれで構わない。ただ貴様がどうしてもと言うなら兄さんということにしてもいい。兄さん？バカ！ジェラールが兄さんなら私とジェラールがということになるではないか。冗談だ。ではな、ジェラール、また会おう。おう、またな、カグラ。